한국 でも有名なのか？일본 노래인데 한국에서도 유명하냐고 물어보십니다. 이야, 知らない. 応援に来てるからね。 オーシャンキャッスルホテルに行ってるんじゃないかって。オーシャンキャッスルホテル、さくらたちの部屋だ。真空かもしれない。もしもし、どうかした？あ、いえ、ありがとうございました。 オーシャンキャッスルホテル 1982年。 浜辺の歌。 アキラ、 頼みがある。 帰ってるわ。そうか。じゃあ。 저희 호텔은 처음이신가요? 네. 근데 왠지 어렸을 때부터 꼭 한 번쯤 와보고 싶었어요. 99%の確率で親子関係が証明されたよ。ねえ、これってそういうことだよね。
と初めて出会ったのは戦後私が親とはぐれて一人満州に取り残された時だった。君も一人ぼっちだった。両親も日本へ強制連行されて腹が減って二人で一緒によく盗みをした。今思えばそれが真空の始まりだったね。いろんなことを考えた。いろいろとね。そして一つの結論に達した。龍吾の仕業じゃない。あれはそんな大きな器じゃない。私は君という男を甘く見ていたようだね、孫君。私を排除して何をしようとしている。いかがですか、飼い犬に手を噛まれたご気分は。そういえば孫君、君が引き取った二人の娘さんたちは元気かね。君が殺したバカな刑事の娘たちは。여기 있었네. 아무것도 못 먹었지. 나서면 시다. DNA 감정 결과가 나왔어. 다크미, 유나오, 스퀘어. 彼女は